どうしよう。失敗作か。失敗作を作れってどういうことですか？そのままの意味です。今日出された課題を失敗作として提出してください。ただし目印というテーマを生かすこと、それ以外でどう制作するかは問いません。ではお待ちしています。雪平先生はああ言ってたけど、どうして失敗作なんだろう。どうせ作るのならちゃんと自分がいいって思うものを作りたいのに。でも雪平先生が言うことだからきっと意味はあるんだろうし、とにかく今はやってみよう。失敗作って言うと、普通に考えればうまく書けなくてボツになったとか、書けたと思ったけど評価されなかったものって感じだよね。じゃあ私にとっての失敗作って何だろう。うまく描けなくてボツになった絵はたくさんあるけど、提出する前提だからそういうのは論外だろうし。先生からよく言われるのは描写力が甘いとか発想力が足りないってこと。実際パースが狂ってることは今でもあるし、発想力も他のみんなより全然足りてない。じゃあその部分を強調した絵にすればいいのかな。でも狙って発想力が足りない絵にするのは難しいっていうか、できなそうだし。よし、今回はいつもより甘めに描写してみよう。モチーフはなるほど。この教室の看板を描かれたんですね。はい。私が絵を描こう、もっと勉強しようって思えた目印だなと思って。ではこの絵は何が失敗なんでしょうか。はい。普段は背景とメインモチーフに差が出るように陰影をつけて描いているんですけど、今回はあえて平坦になるように描いてます。描写力の甘さを表現したくて。なるほど、わかりました。それではこの作品の正解は何でしょうか。それはメインのモチーフ、看板と背景に書き込み量の差をつけることです。本当ですか。本当にそれがこの作品、東雲さんの目印の正解なんでしょうか。書き込み量の差を出してそれがこの絵の正解になるのかっていうと違う気がする。それはただしっかり描写できてるってだけで、私にとっての目印をこの絵に落とし込めてるわけじゃない。東雲さんも理解しているように、この作品はそもそもテーマを表現することを放棄しています。少なくとも私には失敗をさせやすいモチーフを選んだようにしか見えませんでした。失敗作とは言っても作品を制作することには変わりません。テーマを生かした上でモチーフを選び、東雲さんの作品として提出する心づもりでいてください。